疲れ様でした。私たちは消費税増税ではなくて、社会保障をもっと充実してほしいと願っています。私は日本共産党京都市会議員の河合陽子でございます。日本共産党は消費税の増税にずっと反対をしてきています。皆さん、4月から消費税が 8% に増税をされましたが、皆さんの暮らし向きどうなったでしょうか。買い物をしてレシートを見ると、こんなに負担が重いのか、毎回のように実感しているという方もおられます。私もそうです。主婦の方は買い物をするときに一つ品物を減らす、年金が削られて高い介護保険料を払った、その残りで暮らしている高齢者の方は食事の回数を減らす、もう切り詰めるところがないと言われています。皆さん、消費税の増税は社会保障のためだと言われましたけれども、今申しました年金の引き下げ、これ一つ取ってみても社会保障は良くなっておりません。それどころか介護保険の利用料を2割にする、また介護保険高いお金かけてるのに利用するときには介護保険から外す、こんなことをしようとしています。今、福祉の現場では働く人がなかなか集まらない状況になっています。それなのに政府はさらに介護報酬を削減する、引き下げると言っています。せっかく建てた老人施設、人が集まらないので開設ができないということまで起こってきているんです。消費税の増税が福祉のためではなくて、むしろ社会保障削減のためになっているということが実態じゃないでしょうか。来年度の予算を見ても、軍事費には地上空前の5兆円も計上されています。これだけのお金、オスプレイなどの配備に使われるわけですが、軍事費を削ってもっと社会保障に回せば消費税の増税など必要ないのではないかと思います。それに皆さん、庶民には増税、その一方で大企業には2年間で1兆6000億円もの減税をするというんです。法人税減税、本当に必要なんでしょうか。これでますますお金がある人とない人との格差が広がる。アベノミクスはこういう格差を広げる政策です。私たちは消費税増税ではなくて別の道、税金の集め方と使い方を変えて、それを社会保障に回すことを提案しています。皆さん、日本共産党は昨年の年末総選挙で21議席に増やしていただきました。その力、議案提案権を使って国会の冒頭に政党助成金、この制度を廃止する法案を提案しました。年間320億円もの税金を共産党以外の政党が山分けしているわけですけれども、この320億円、制度ができて20年で6300億円を超えるお金が共産党以外の政党に回りました。もうすでになくなっている政党もあります。このお金が社会保障に回っていたら、もっともっと充実させられていたと思うんです。日本共産党は軍事費削減、そしてこの政党助成金、これをきっぱりとやめる、そのお金を社会保障に回すべきだと考えています。皆さん、社会保障がどんどん削られて先行きが不安になれば、ますます私たち庶民は物を買えなくなります。そうすれば景気はますます冷え込む。国の税収も、この京都府や京都市の税収も落ち込むばかりです。懐を温めてこそ税収も上がる。消費税は税収も冷え込ませるし、景気も落ち込ませる最悪の税制です。消費税増税ストップ、一緒に声を上げましょう。そして
何よりも働く人の賃金を上げること、税金の集め方はお金のある人はしっかりと払ってもらう累進課税、これこそ徹底してもらうべきだと思いますし、使い方で言えば先ほど申しました政党助成金も軍事費もこれら削る、原発をどんどん進めようとするこれらの予算も削れば社会保障に回るんじゃないでしょうか。皆さんどのようにお考えでしょう。日本共産党は先行きの不安解消するために医療費の窓口負担の軽減、お金の心配なく医療が受けられるようにと府民の皆さんと運動を進めています。国民健康保険料の引き下げ、高齢者の医療費、老人医療、女性、この制度の存続と拡充、そして子どもの医療費は中学卒業まで入院も通院も無料にと皆さんと一緒に頑張ってまいります。増税中止、そして社会保障充実、そのために皆さんと力を合わせます。今必死に署名も入れてお配りをしております。ぜひともお手に取ってご覧ください。どうぞよろしくお願いいたします。訴えさせていただきました日本共産党京都市会議員の河合陽子でした。どうもありがとうございました。よろしくお願いいたします。